はい、アイフケです。じゃあ続きやりますか。はい、今自由都市マイヤで、なんだっけ、バイゼルか、商業都市バイゼルの方に行ってみよう。黄金の街道、ここね、好きなんですよ。音楽がたまらん、いいですね。よし、いいぞ、十分いけますね。宝箱、宝箱、めくりそう。こっちは、こっちは海岸か。まだ行っても意味ないか。よし、マジか。ナイス、宝箱出たね今な。いいね、宝箱。まあいいか。で、開けてこう。アイテムの種、あたり使ってみますか。なんか鉢植えに植えるとアイテムが出るらしいですね。おっと、こいつはポロン。さっき出たっけ？出なかったっけ？こいつ強かったなぁ、聖剣2で。来たね。なんかリースがずっと前の方に行って。うわぁ、レベル上がった。じゃあどうするか。力上げとこう。アマゾネスだからな。宝箱。スモーク。これ、運の値を上げておくと、少し違うみたいなんですけどね。よし、じゃあ十分いける。うわ、何？今のダートか。ちょっと待って、回復しとこう。アンジェラ。投擲アイテム強いな。はい、結構意外とリーチあるな。この上の方かな、確かそうだったような気がする。第一の叫びか。ちょっと待って、その前に商業都市バイザルの方をちょっと覗いていこう。こっちの方だったよな、記憶は確かならですけど。まあいいか、ちょっと待った。いやいや、確か行けないんだよな、ちょっと時間かかりそうだ。いいや、行っちゃおう。で、第一の叫びセーブポイントか。じゃあここにセーブ取っておくか。さて、おっと、あ、アンジェラ王女だ。何？アンジェラ王女、断れの女王様より反逆罪で抹殺命令が出ております。そんな私が何をしたっていうのよ。アンジェラちゃん、あんた悪人だったんでしかいけませんね。待ちなさい、どんな理由であれ抹殺なんて許せません。えい、黙れ、お前らも仲間だな。おい、例の魔兵器を使うぞ。こいつらを橋の上に閉じ込める結界を張れ。うわ、こいつなんだ、ゴーレムか。ちょっと魔法を覚えてないんだけども。あ、ちょっと待って、誰？リースか。リースか、行くとこ。ちょっと待って、こっ
戦とはな。ちょっと待って、一回やるか。たれ。交互にやった方がいいか。さあ、これはチャージタイムだ。そう、この左のやつを。ちょっと待って、リース大丈夫？あ、まずい。リース。ちょっと待って、てか全員結構やばいんだよな、多分。アンジェラも回復しとこう。魔法覚えたから挑んできたのか。ちょっと待って、誰？あ、てかやられてるし、リースやられた。倒せるか。くそー、2体はまずいぞ。大丈夫だな。ちょっとリースが倒るのは良くないな。エブリンさんが出ちまう。倒せても。くそ。倒したか。よし、1体やった。よし。なんか上がるか。ちょっと待った。天使の正解使っちゃうか。経験値上げたいもんな、リースに。待て、あ、ちょっと待った。アンジェラ。よし。やったか。よっしゃー。ざまみろ。倒した倒した。う、やばい。総員退避。なんだ、自爆するってオチか。爆発する。みんなごめんね、私のために。魔法王国アルテナはマナストーンを狙って各国で侵攻を開始したの。あの子たちがここにいるってことはやっぱりこの辺りにマナストーンがあるのね。早く英雄王に会ってマナストーンの場所を教えてもらい精霊たちを見つけ出さないと。でも蜂は落ちてしまったし、フォルセナにはどうやって行けばいいのかな。あれか、大砲か、スーパーキャノンマーク2か。さては、じゃあマヤか、マヤに戻るか。自由都市マヤに戻りましょう。ついてこい。この南の方にもちょっと行ってみたかったけどな。とりあえず今は用がないか。くらえ。から出ないね。ちょっと待って、このコロンを最初にやっちゃいたいんだけど、攻撃がなかなかちょっと敵に近くに寄られると結構攻撃しづらいですね、やっぱりね。おっと、じゃあどうする。知性でも上げとくか。知性上げて意味あんのかな、あのシャルロットってね。どうなんだろう。だけどまあ、リースも、あ、ヒールライト覚えた！やった！これで楽になるぞ。これでかなり楽になるな。よし、いいぞ。ちょっとこれは助かるね。で、あとアンジェラが魔法を覚えられれば、かなり楽になるんだけども。よーし。うほよし、いいぞ。あいつダーツとか落とすんじゃねえかな。ダーツっていうか、ダートだっけ。
単数形だからダートだと思ったけど、日本語っていい加減だからな。一応宝箱もあった方がいいかな。まあいいか。アサシンバッド、あ、まずいかもしれない。ちょっと待って、ちょっと待って、回復しておこう。あ、ヒールライト使わせればよかったな。ヒールライト、おっとっと、ちょっとなんかリースが運んできたけど、パックンチョコいいね。戻ってきました。では一応じゃあ一泊しようか。お、ただだ。はい、じゃあ朝でいいです。よし、じゃあセーブ取っておき、よし、これだろう、これだな。情報収集しといてよかったぜ。おい親父、何、釣り場所が落ちた。ついにわしのハイパーデラックススペシャルキャノン V2 の出番じゃな。この前と名前違う。えい、うるさい、そんなことはどうでもよろしい。とにかく裏庭に行って待っててくれ。 V2、よし、わしのウルトラゴージャスターボキャノン2号の打ち染めじゃ。名前はどうでもいいってことだな。あ、ん？作るのに夢中で忘れておった。火薬だ火薬、ニトロの火薬がないぞよ。すまんが君たちニトロの火薬を取ってきてくれ。ちょっと待った、どこにあるんだそれは。ちょっと待って、肝心のことを教えてくれた前よ。どこ行った？あれ、親父は？ちょっとお姉さん、兄貴なら出かけちゃったわよ。兄貴？あ、そうなんだ。妹さんか。なんだ。なんで地下火薬ってうまいの？食う？だ、もう他のやつに聞くしかないわね。火薬？ちょっと待って。情報収集か。この家はね、錬金術、いや、これはいいや。火薬ね。火薬。ちょっと。火薬、ニトの火薬、ふむ、ドワーフの連中なら持っておるぞ。やつら穴を掘るのに火薬も使うからの。ドワーフの村へは大地の裂け目の吊り橋の手前に秘密の入り口があるらしい。詳しいことはわしも知らん。なんか行ってみれ。そっか、じゃあ行くか。よし、じゃあ行こう。じゃあかっ飛ばしていくぞ。ほらよし、行こう。この音楽はいいんですよね。この音楽はね、大好きでね。おっと、じゃあ知性上げておこう。魔法覚えてくれるかな。やったー、覚えたぞ。じゃあ早速魔法覚えていくか。ちょっと待って、魔法、ホーリーボール使えないか。使えるな、敵全体。食らえ。消費何ポイント？あ、ダメージ大したもんですね。なるほどね。よし、これだ。使いやすいかな。まあ、こんな風に使っていけばいいというわけですね。とりあえず MP は、節約しようか。魔法使うんだったらリースを操作した方がいいだろう、きっと。
クホ、ちょっと待って。では。よし、ヒールライター使ってみよう。やっぱチャージタイムがあるな。それしょうがないけど、回復力、かなりのもんですね。あ、多分レベル上がると回復力上がったりするのかな。何？くそ、てめえ。こっちからやろ。どうする？ストレングス上がんないか。よし、じゃあバイタリティ上げよう。よし、で、よし、ちょっと待った、ちょっと待った、なんじゃら。よし、いいぞ。こっちだな。とりあえずセーブを。ドワーフのトンネルってこの辺りのはずなんだけど。これかな。やっと僕の出番っすね。この洞窟の壁はですね、うまい具合に光の屈折を利用して幻を見せているんですよ。大地の裂け目は別名宝石の谷と言われるぐらい、水晶など岩に含んでいるもんすから、ドワーフたちがそれを使って入り口を隠しているみたいっす。まあ見ててください。この岩、一見ただの大岩に見えるっすけど、僕の光で屈折方向を変えてやると。なるほど。じゃあ、これが真実の姿、ドワーフのトンネルへの入り口っす。さあ、行ってみましょう。そんな工学的な仕掛けがあったなんてな。よし、じゃあ、セットっておこう。さて、じゃあ、こっから先はどうすか、次回にしようかなと思います。はい、というわけで、ご視聴ありがとうございました。